この疾患に対するミラリコールドプラズマ代替療法。手順1。最初の手順、感染を選択し、アレイを図の位置にセットする。症例ごとの治療時間に従ってください。手順2。番目の手順、総称値を選択し、アレイを図の位置にセットする。症例ごとの治療時間に従ってください。手順3。番目の手順、免疫療法を選択し、アレイを図の位置にセットする。症例ごとの治療時間に従ってください。まとめると、軽症の場合は少なくとも7から60日、中等症の場合は6から8週間、重症の場合は3から6ヶ月かかり、手順ごとに治療を繰り返します。自分に合った治療法を選択するためには、医療専門家との相談が重要です。